とかも、ちょっと行きたいから行く気分になりましたが、8時間飛行機に乗る時間が、中部からバンコクまで6時間、そこから2時間乗ればタッカの空港です。あと国内の移動も電車とかバスとかありますけど、飛行機で30分くらいでどこでも行けます。で空港はたくさんありますので、ホテルとかもたくさんあります。ぜひ行ってみてください。もっと見たい、私はこんなに時間でバングラデシュ紹介できません。もっと見たいところいっぱいありますので、時間あったら本当に行ってみた方がいいと思います。今からオプシュリちゃんどうぞ。オプシュリちゃんは今から、踊ります。オプシュリちゃんは何歳ですか？5歳。5歳ですね。どこに生まれたんですか？ジャパン、日本に生まれました。今から皆さんに、オプシュリさんは、踊りを見せますので見てください。よろしくお願いします。ちょっとだけ待ってな。ごめんね、オプシュリちゃん。いつも私たちのバングラデシュのパーティーとかありますけど、オプシュリちゃんいつも踊っています。今日は本当に、大事なゲストですよ。皆さん応援してくださいね。よろしくお願いします。Pizzone kayo na kayo. Kaya pizza kayo dyan na ako ulit sa inyo. মাথার কেশ চিরুল দাঁতে হাসি দিয়া পাগল করলি দেশ হায়রলো দুখানায় কাঁচের চুড়ি কষিয়া কাঁধে হাত দুখানায় কাঁচের চুড়ি কষিয়া কাঁধে কোমরে পিছা দলে চলে দেখে কারলো তোর লম্বা মাথার কেশ চিরুল দাঁতে হাসি দিয়া পাগল করলি দেশ কারলো Happy
माने चांदेरा लो रूप देखिया हाथ माने चांदेरा लो रूप देखिया रूपे लक्ष्मी गुणवती रूपे बाहर काटन लो तोर लंबा माथार केश चिरुल गाते हासि दिया पागल करली देश खायन लो時々自分の長い髪の毛見せてくれたしね、こういうふうに皆さんにその歌の中でこの長い髪の毛のことも出てきたし、たまにどういうふうに踊った笑いましたが、ちょっと見せてくれる？歯見せてくれる？歌に歯も見せるような歌詞だったので、そういうのを一生懸命皆さんにアピールしてくれました。ありがとうございます。次はベライさん、よろしくお願いします。